やあ、健康くん、何を見てんだい？今回はこの話題か。よし、教えてあげよう。アーモンドアイは2018年の牝馬三冠馬、1986年メジロラモーヌ、2003年スティルインラブ、2010年アパパネ、2012年ジェンティルドンナ、史上5頭目の快挙なんだ。その上、19年間で 0.1 秒しか縮まらなかったオグリキャップとホーリックスが叩き出した1989年ジャパンカップレコード2分22秒2、それから1秒以上早い2分20秒6の異次元タイムでジャパンカップも勝ったんだ。どう？すごいだろう。え、その強さの秘密を知りたい？めんどくさいなぁ。いて、わかった、教えるよ。僕はアーモンドアイの関係者じゃないから確実な説とは言えないけど、一つの要因は配合法だと思うよ。父は短距離馬ロードカナロア、母は中距離馬フサイチパンドラ。短距離馬と中長距離馬を配合するとすごいスピードと豊富なスタミナを兼ね備えたスーパーホースが生まれることがあるんだ。父ロードカナロアは2012年のシルクロードステークスまで8戦6勝2着2回と連帯率 100%。 一番人気で迎えた初 G1 高松宮記念で僕は勝負をかけたのに3着。それからはロードカナロアを外して買い続けたけど、10戦7勝2着3回とまたまた連帯率 100% だよ。とほほ。え、どうでもいいって？ロードカナロアは勝つのは難しいと言われた香港スプリントを2年連続で勝利した歴史的名馬。守護馬として成功しやすい短距離馬だし、まだまだ活躍馬を出すかもね。日本競馬ファンの夢凱旋門賞は今年若い日が決まったけど、2000メートルくらいが適正だと思うから、実質3000メートル走るよりも辛いと言われる凱旋門賞には向いてないかも。ちゃんと適距離のレースを走るのは馬本位でいいことだと思うから、これからも応援しようね。また一つお利口さんになったな。チャンネル登録お願いします。明日から本気出すから大丈夫。